はい、今回は今、ときめいてない？どこ行ったねんじゃないの、この人も。うん。あれっす、アンドレア・ピルロですよ。ねえ、一時代を築いたスーパースター。白であったんですね。67個。ポジション表記どこだろう。左サイド。絶対使わへんの。まあ、往年のね、名選手、ワールドカップも制したスーパースターですよ。うん、ね、チャンピオンズリーグも取りましたしね。うん。ですが、まあ今はね、監督として、スタートさせて、監督の1年目がいきなりユベントスだったんですよ。それが失敗っすよね。もちろんね、これから後々のことを考えたらめちゃめちゃいい経験っすよ。間違いなく。これは最高の経験っすけど、ユベントスでいきなりね、1年目やってそっから結果を出すってさ、大変なことですから。はい。ユベントスでは何やろ、コッパイタリアぐらいかな、取ったのは。うん、まあそれだけでも見事なもんやと思うんですけど。チャンピオンズリーグ圏内落ちたんかな、どうやったのキープしたんかちょっと忘れました。で、1年でクビになって、で、放浪中というかちょっとブランク空いて、今トルコで指導者やってるんですかね。うん、トルコでどうなんですかね、結果残してるんですかね。ん、トルコに今年から行くんかな、ちょっと忘れました。はい、まあ結果残してたらまたね耳に入ってくると思うんですけど、はい、トルコで頑張ってますね。はい、まあね、どうなんすかね、指導者に向いてんのか。まあ、本人は指導者がね、すごくそれが自分の天職だみたいなこと言ってるんですけど、まあ、向いてるのか向いてないのか、わかんないですけど。まあ、でもこればっかりはね、やっぱ経験積まないとダメなんでね。ワインのように。年齢を重ねていけばね、味が出てくるんでね。まあまあまあ、これから、徐々にね、指導者としての。この2006年のね、優勝チームから結構指導者出てますよね。ピルルでしょ？カンナバールでしょ？で、ガッドゥーズでしょ？もう今一番出世頭カットーズじゃないですか、確か。ね。あ、ネスタもやってるのかな、どっかで。うん。あ、ほんで左サイド、グロッソもやってるでしょ。そうそう、結構やってるんですよね。なんだかんだ。デロシもまあ、いつかやるでしょ。うん。フォワードはやらへんかな。そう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 。まあ、現役ブッフォンですけどね。それ上手ですけどね。はい。まあ、今後ね、指導者としてのピルロ、注目ですね。